皆さんこんにちは、ケンです。はい、今日はトップストーンカーボンのタイヤが届いたので交換していきたいと思います。はい、今回も、パナレーサーさんからの提供になります。こちらですね。前回の動画でも言ったと思うんですけども、今回装着するタイヤはかなり太いです。27.5 のこの 2.10 のグラベルキング SK チューブレス化できるやつですね。こちらと後ろ、グラベルキング SS こちらの 27.5 の 1.90 後ろは前と比べて細くて転がり抵抗を少なくするっていう作戦ですね。前は逆にこういったゴツゴツしたノブがついていてグリップを効かせるっていうような仕様ですね。この発想はもともとキャノンデールさんが前と後ろ違うタイヤを使ってるっていうところからちょっと今回真似してみました。それに加えて私はちょっと太さも変えてみるっていうことをしていきたいと思います。じゃあ早速やっていきたいと思います。まず前輪からやっていきましょう。かなり取り外しが簡単です。レフティーフォークオリバーはメンテナンスが楽なのでよかったら今回見ていってください。レフティーフォークオリバーの前輪の取り外しについては特殊になってます。クイックレリーズみたいなレバーがあるんですけど、ここを下に下げます。まずこれ下に下げる。下に下げるとどうなるかっていうと、こう横に絡みてこの GRX のキャリパーがこのままもうロックを外すと抜けるようになってるんですね。このようになってます。でこのキャリパーをちょっとまあホースを伸ばして、で次にそうするともうあとはこっち側に抜いて外すだけなんですけど、ここを5ミリですね、5ミリのRMT 刺して回します。そうしていくとどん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 こっちに動いていくんですね。こっちに動いていって、はい、もう外れました。めちゃくちゃ楽ですね。これね、しかもレフティーなんで実際これ外さなくても、タイヤチューブ交換できますね。こっち空いてるんで、うん、外さなくてもいいんですけど、もう外すのも手間じゃないのでやってしまいます。見てください、レフティーオリバーはこんな感じです。レフティーオリバーの、ハブですね、こんな感じです。で今この WTB チューブレス化してるんですけど、まずこれを外して、まあ、掃除していきたいなと思います。ほい、じゃあね、空気抜けきったんでね、外していきますね。チューブレスはもうこうめちゃくちゃ多分外すの硬いと思うんですけど、私のコツですよ、私の経験上のコツを言うと、グイって上に上げる感じ、グイって上に上げる感じだと一発で外れると思います。ただこれテクがいるんで、今までもうね何十回ってやってるんで、これでもう外れます。で外れない場合はまあ、どこかに絶対癖があるんで、外れるとこ何回もこうやって探してください。そうすれば必ず外れそうな場所がありますのでやってみてください。僕の場合ちょっと力もあるんで、だいぶこうやってもう一発で外れるんですけど、力がない方とか結構辛いかなと思います。これチューブレス化した時はパナレーサーのシーラント使ってたんですけど、あれ結構めちゃくちゃいいです。エア漏れとかなかったですね、特に。このね、パナレーサーのタイヤレバー使って外していきたいと思います。汚れがあるので、あとは適当ですけどね。これ2本、私2本でやるんで、もよし。今装着してるのはパナレーサーの
チューブレスバルブですね。ちょっとまだこれ説明できないですけど、今後販売すると思いますので、はい、ちょっと今はお答えできませんけど、パナレーサーさんのチューブレスバルブを使っています。で、やってみましょう。いつもはね、お店でコンプレッサーを使って一気にやるんですけど、今回はポンプでね、ちょっとチューブレス化やってみたいと思います。ちょっとやってみたいと思いますね。で、うわ、めっちゃ太いっすよ、俺。やばくない、うん、と、バイクみたい。いや、もうだからマウンテン、もうこれマックスですね、SK の。マックスの操作のやつですね。で、このテープみたいなやつは絶対剥がしてください。巻き込むと危ないんで、これ、製造上につくやつですね。でこれはもう入れにくいって人いると思うんですけどね。今なんで私バルブ側からやってるかっていうと、もうバルブ今すごい、何ですかね、前回調整したんですよ。テープが貼ってあって、ここ穴開けて、バルブ挿したんですけど、それが動いてほしくないんで、最初に今こっちからやってます。本来ちょっと難しい話ですけど、バルブの方を最後にやった方がビードはめやすいと思いますんで、今ね、本当にずらしたくないんで、これずらすと、そこからバルブ付近からエア漏れとか出てきちゃうから、パドラをだけ入れて、で入りましたと。こっからは当然バルブじゃない方からは使いますね。入りましたね。したらビードの形整えた方が上がりやすいんで、こう引っ張ってます。はい、あくまで参考にしてください。これ私のやり方ですね、経験上の。もう独自で編み出した。こうやってするとビードが外側に行くんで、均等に多分入りやすいと思いますよ。なんかもう空気がどこから抜けてるのかわからんっていう時あったんですけど、一周でいいと思うんですけどね。で、まあビードの形しっかり作ってあげるって表現でいいかな。こうか、いけるっしょ。はい、じゃあちょっとめんどくさいですけど、これで上げてみたいと思いますね。Gランタは上げてから入れます。とりあえず上げるとこまでやります。これでいきましょう。 CO2 ボンベ使ってみましょう。上がりません。上がりません。パワーですね。リード整えてチャレンジ。
使い切りましたね、1本。ダメですね、上がんないですね。というわけで、上げてきます。はい、ということで一回ちょっと外出まして、CO2 ボンベとフロアポンプじゃちょっと入らなかったので入れてきました。で、今シーラントのパナレーサーのものを使ってまして安定しましたね。見てください。いやー結構苦労しました。特に SS の方は苦労しましたけども、まあ一回ハマっちゃえばもう空気抜けも少なくていい感じですね。で、シーラントを入れることによってさらに抜けが少なくなるという感じですね。どうですか。こっちが前の SK、 こっちが SS。 太さ見てください。 SK がこういうふうにノブが多くてゴツゴツしてて、 SS がセミスリックですね。いや太いな。太さ一緒？違います。こっちが 1.90、 2.10 です。やっぱり、うん、それ大丈夫な。大丈夫ですよ、多分。多分大丈夫、入るでしょ、全然入るでしょ。まあ私が今まで乗った中で一番太いっすね、使うの。パナレーサーのラインナップの中で一番太いんじゃないですかね。で、まあ、2.10 とか 1.90 なんぞやって思っちゃうかもしれないのに、実際のサイズも見てみましょうか。ノギス、ノギスでよ。じゃあまず後ろからいきましょうか。 SS ですね。よいしょ。だいたい 3.5 マックスなんですけど、 3.5 バールマックスなんですけど、51mm、 51mm です、後ろが。と後ろが、後ろが、前はもっと太いんじゃない。お、56から7、56、5ミリぐらい違った。そう、うん、5ミリ だけなの。すごい差があるよね。まあノブが出てるからね、目の錯覚。まあなんで、あの完成車仕様からより太くしてるわけなんですよ、今回はね。楽しみですね。よりグリップ効いてますね。じゃあちょっとレフティーもはめちゃいましょう。今からすぐね、ちょっと雨なんだけど、今外乗ってきたり、ちょっと試乗したり。よし、はまるでしょ、大丈夫でしょ。で、ここをはめて、はめるだけっす。結構これ精度いいっすよ。はめて、こう戻す。ロックかけるだけ。よっ。簡単。簡単。めっちゃ簡単でしょ、レフティ。少しでもできそうだ。で、こっちもね、簡単なんですよ。これもスピードリリースってやつ。じゃあこっちか。普通はクイック、スルーアクセル抜いてはめなきゃいけないんだけど、これはつけたままこう切り込み入ってるんだよね、こっちが。だから普通のリムブレーキのようにつけることができます。言ってることわからんかもしれない。今一瞬入らないんかと思ったわ、タイヤ太すぎて。そんなことないわ、ビビったわ。でこっちなんか5ミリじゃないんですよ、こっち6ミリなんですよね、後ろが。これ6だよな、うん、後ろが6ミリっていう。
じゃないんだ。いやだからあの普通のスルーアクセルより後ろも着脱しやすいんですよ。ちょっといい？おお、小指も入らんぐらいやな、もうこれ。でも、そうね。ああ、なるほどね。ギリだな、後ろ。吸ってはない。吸ってないよ。仮にちょっとたわんでも大丈夫。けど、やっぱ 1.9 だな、後ろは、うん。ここもちょっとギリだわ、ほら。入らんもん、これ。6が入らんぐらい。こっちも。でも前は、だから、予想通りなんだけど、全然余裕。いくらでも太くできちゃ う、ね、いくらでも太くできちゃうね。ここ全然余裕だわ。だから当たってましたね。無事入りましたね。これちょっと 2.1 だったらきつかったかもね、うん、こっちが同じようにしちゃったら、うん、うん。事前にね、ちょっとなんとなく測ってはいたんだけど、いいっすね。どうっすか、カナレーサーですよね、やっぱり。カナレーサーですね。もうちょっと、あの、なんていうの、さりげなくやってくれ。あ、さりげなく、はい、わかりました。じゃあさりげなく、さりげなくもうちょっとやってみて。はい、グラベルキング、もうちょっとさりげない感じでお願いします。グラベルキング、ぜひ。おお、いいね。ぜひね、あのチャンネル登録していただければ、こういうやることとかも見せられますんで、動画にしたいと思ってます。 DRX 全部揃ってますんで。今これは気になるね。これ集めるのもちょっと1年がかりで集めたんですよ。これブレーキも 800C ですね。でこれコードで、無駄にめちゃくちゃあるんですよ。何それ？エレクトリックワイヤーって言って、要は電線ですね。こういうコード、今実験的にやってるんですけど、こうやって刺してコードを合わせるみたいな。で長さがいろいろあるんで、あのどれでもいけるように、はい。なので、まあ、トップストーンじゃなくても何でも組めますね。もうフレーム買えば何でも組めるようになってます。だから絶対余るんですよ。でジャンクション A はハンドルの先端で、で、一応ワンバイですね。フロントシングル仕様の、あのリアディレイラーで揃えてます。ダブルにもできるんですけど、とにかく今、自転車業界ですね、世界中で自転車が売れすぎてしまって、供給がもう全然追いつかないと。デュラですら来年、アルテグラはもう下手したら再来年の人もいるかもしれないっていう状況で、こういうバッテリーもね、手に入らない。バッテリーとか充電器が半年以上待ちとかが当たり前で、揃えるのもだから結構苦労したんですよ。結構前からね、もう予約というか発注してて、ようやく揃ったんでできます。で、あとこれか、 27.2 のシートポストに入れるような。なんでもうこれはまさに DI2 はする勉強のためにできますね。ただ今乗ってて、まだ、まあ、2回ぐらいしか乗ってないんだけど、うん、DI2 するまでもない。どういうこと？いや、なんかなんて言うんだろうね、別にこれでいいやみたいになってんだよね今、うん、普通そうだよ。あれもそうだけど、うん、3T も、あ、 3T はもう無理なんですよ。シートポストがあれなんで、あのフレットダウンチューブにこれをバッテリーを内蔵しないといけないような仕様になってるんで、 3T でやるのは現実的じゃないですね。あとめんどくさい、 3T はめんどい、マジで。もう触りたくない。あの興味あったら僕の動画見てください。これ作った動画あるんで。ああ、めんどくさそう、うん、めんどくさかったね。 3T はもういいわ。フレームのところね、めんどくさかった。これはめんどくさかったね。だからトップストーンはねめちゃくちゃ簡単だと思う、DI2 するにあたっても、うん、おそらくここもね外出てるしね、はませる形になるけど余裕だと思うよ。あー、だからワイヤーが内蔵じゃないから、そうそうそう、楽ちんよ。ここだけや、
しかもちゃんと穴もあるし、DI2 用の DI2 すること想定した設計になってますね、ちゃんと。うん、それは事前に確認して買ってます。まあ、DI2 私もあんま分からないけど、ちょっとどっか行かんといてってなわけでね、今後もね、大好きなカスタム計画ありますし、改造計画がいっぱいありますしまあ、あとね、クロスバイクとね、折りたたみ自転車もどんどんアップしてきます。カスタムしちゃって、面白い仕様になってますよ。多分もう私ぐらいしかやらないんだろうなっていうような、ね、何を？クロスバイクも折りたたみもカスタム。クロスバイクのロード化ってこと？クロスバイクのロード化と、なんだろう折りたたみ自転車のロングライド仕様？仕様っていうのをと、グラベルロードのロード化、グラベルロードのロード化とやばいよね、ロードバイクの、なんだろう、タイムトライアルバイク化で、グラベルバイクの電動化っていう風にいろいろ企画してますし、もう準備完了してます。はい、なんでちょっと今後登録していただけると、そういうのも 見れるようにしていきたい。頑張ります。え、頑張ります。はい、今日はね、これの紹介、タイヤの紹介でした。こうしましたよっていう、まずはね。うん、いやでもまあ、これは良かったんじゃない？パナレーサーにして。はい、ありがとうございます。どんどん宣伝していきたい。すごい乗り心地とかも聞きたいけどね。まあ、またそれはおいおい、うん、どっかの動画で話していこうかと思います。じゃあ、はい、閉めますか。本日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。